のチャンネル7は、なんと、ゲストがいるんです。それはですね、11月4日後楽園ホール大会が目前に迫ってきているんですけれども、高橋さんがやった白井伊代、この一戦がですね、結構自分の中ではもちろん大事なんですけれども、女子プロレス界でもこう大事なターニングポイントであってほしいという思いもありまして、もっと多くの方にこの試合について考えていただきたかったりとか、あと、まあ、マスコミの方とかがですね、どのような思いでこの一戦を見るのかを聞くことによって、あの見てくださるお客様方がより見やすくなったりとか、いろいろこう楽しめるようになったらいいなと思いましたし、なんか引っかかりを作りたいなと思って、今日この場を設けさせていただきました。ということでですね、素晴らしいゲストの方々がこちらです。ドン！三田さん。はい、ということで今回七井さんに直接、はい、お願いされまして、はいはい、あの11月4日の後楽園ホール大会をね、こうなんとか盛り上げできるように、はいはい、今日はあのなんとなく進行っていう感じで、はい、進行、三田さんよろしくお願いいたします。お願いします。こっちこっちこっち、はい、収まりましたね、はい、あ、僕ですか、はい、須山でございます。仲間落とされて、落としてないですよ、ね、分かってんだろうなみたいな感じで、はい、はい、来ましたが、まあ確かに非常に重要な一戦だと思いますので、はい、はい、そして、あ、東京スポーツの岡本です。岡本さん、騙されて、岡本完全に騙されて、落とされて、騙されて、はい、スターダム担当っていうイメージでもあんまりなかったですよね、これまで。そうですね、え、高橋じゃない担当じゃないですか。あ、そうなんですね。そうなん、そんなことを辞任した覚えもないし冷たいですね。あ、でも、はい、今日は落とされてきたので頑張ります。なんかひどいじゃないですか、皆さん、ね、うん、で、まあでも今日これからその11月4日の あの伊代選手と、まあ、七井さんのね試合をこういかに楽しく見るかという話をしていこうと思うんですけど、ここにまあ張本人の七井さんがいらっしゃると、はい、非常にこうなんか関係ないですね。関係ない、別にいい、うん、あ、じゃあ自分じゃないと思って、誰ですか、じゃあ誰なんですか、誰だかわからない人、うんうん、じゃあなんかあのいろいろ突っ込みところがあれば、はい、七井さんに突っ込んでいただくっていう感じ、はい、はい、じゃあ このままの感じで進めていきます。はい、はい、さあ、ということで、じゃあちょっとざっくりちょっと進行もしつつって感じ、よろしくお願いします、思うんですけれど、さて、まあ今回こういうカードになりまして、うん、まあ、5スターグランプリで優勝した七井さんがあの伊代選手の持つベルトに挑戦ということになったんですけれど、はい、まあこういう機会をね、わざわざ私たちがやるってことは、このカードに非常にこう意味があることだというふうにサダムがもう七井さんも思ってる、まあ勝負どころだな、ね、うん、はい、それについてまず須山さんどうでしょう。ですね、うん、名実ともってあるじゃないですか。名実ともにね。はい。うんうん、今実、名も実。はい。実は分かってます、ね。実は今チャンピオンの、うんうん、実の方はチャンピオンの伊代選手ですよ。うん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 、で、名はやっぱりもう17年、丸17年、ね。はい、丸17年です。丸17年のキャリアがあって、うん、女子プロ大賞も取って、うん、まあここ頃もう5、6年ぐらいの、うん、まあ、女子プロ界では、まあ、本当に横綱格としてやってきた高橋七重さんは、まあ、今ベルトはあのシングルのベルトは持ってないけれども名ですよ、うんうんうん、勝った方が名実ともに多分得る試合なんですけど、はいはいはい、負けた方はどっちも失うんですね。あら、でかいリスクが、はい、というタイプの試合だと、思ってますね。だから、同門対決って割とどっちが勝ってもそんなに何も変わらない場合というのは多いんですよ、実は。うん、意外とよっぽどキャリア差があるか、そのガーッと追い上げてきた若い選手が それまでのエースに挑んで勝つとかしない限りは、あの別にずっと勝ってたチャンピオンが例えば後輩とか同じぐらいのいつも勝ってるような選手に勝っても、あのそんなに明日から何か変わるって変わんないんですね。この試合に関してはあのどっちが勝ってもちょっとというか結構変わっちゃうんじゃない。だいぶなんかその後の
舵取りとか次の大会から変わると思いますよ。変わってきてしまうであろうなと思いますね。うんうんうん、はい。さあそして岡本さんは、はいはい、このカードについてのいいってのはどうか。まあそうですね。大丈夫。まあ、得意分野で尋ねさせてもらえると、この間やった、新日本プロレスの、チャンピオン岡田和彦選手に、ね、挑戦者田中選手が挑んだ試合に、うんうん、はい、シチュエーションとしては似てる、うん、そうですね。であの試合も、うん、あのまあ、負けたのが結局田中選手なんですけど、うん、ゼロか100かの戦いで負けたら本当にゼロでしたというようなことを言ったぐらいですね、まあ、七重さんとしてはリスクの大きい挑戦になるのかなと、そうですね、はい、思って注目してます。なんか今その名前が出てなんか私は胸がざわざわしました、ね、ざわざわしました、うん、なんかやっぱこれ私棚橋かよ、はい、棚橋さんもすごく自分もいっぱい刺激をもらってて、やっぱあって新日本プロレスを盛り上げてきた棚橋選手と、うん、まあなんかすごいバッと輝いた岡田選手の戦いっていうのはすごいみんなが注目したじゃないですか、うんうんうん、でそういう風に自分もなりたいっていうのもあって、今は全然新日本プロレスには届かないかもしれないんですけど、でもそこをやっぱすごいところを目指していかない、上を目指していってるんで、うん、うん、あのぜひこれご覧になっている皆さんもね、このカードの意義とか、はい、そういうのをどんどん書いてほしいなというふうに思うんですが、やっぱり下の世代の女子プロの選手にとって七井さんはまだまだね、見れるようになんないですけど、もうちょっと見やすい、あの僕らの顔は見えなくていいんで、まあ、これ私これ私の iPad です。あ、 iPad なんだ。 iPad だったらこういう見方しかできないんだ、うんうんうん、これ今あのアプリで見ているので、はい、パソコンだと思った。え、あの今これこういうキーボードを立てているのでね、そういうことになっている。すごい世の中ですね。そこそこですか。、はい、あのあれだけ見たいんだったらあのハッシュタグだけでもいいますけど、まあいい。あ、そうか、ハッシュタグでもいいんですか。ハッシュタグはついてないのかな、これは、うん、まあいや、とにかくそういうオールはナッシングであると、うん、いうことなんですけれど、で逆に言うとね、その七井さんの存在感っていうのがやっぱりこの方もおっしゃってましたけど非常に大きいわけじゃないですか、横綱、はい、でそこにこう伊代選手がどう挑んでいったらいいのかっていうことになるんだと思う。あ、ハッシュタグスターダム、ハッシュタグ、カタカナでスターダムでつけていただけると、いいということですね。我々が、はい、あの皆さんの、つぶやいたことを、拾いやすくなります。なるほど、はい、iPad の、あれで我々がやってるのを見るとですね、画面と重なったものしか見えないので、はい、私老眼ですからほとんど読み取れない。遠いって全然読めなかった。はい、あ、なるほどね、じゃあ分かりました、それはちょっと分かりましょうね、はい、うん、で、まあ、そういうふうに、これだ、はい、大丈夫ですよ、はい、うん、でこれツイキャス見ながらだけだとこのハッシュタグつかないんですよ。だからやっぱりこっちで見た方がいいと思いますよ。まあいいです、はい、それはこっちでやりますので、で、じゃあそこにね向かっていく、じゃあ伊代選手の勝ち目とかその気持ちとかモチベーションっていうのは、うん、じゃあ果たしてどうなんだろうっていうことだと思うんですよね。あのチャンピオンが伊代選手なわけじゃないですか、うん、で七井選手 に勝つことによって時代を変えることが果たして本当にできるのか。変わるでしょ。変わりますか、うんうん、だってあのこれもちょっと厳しい言い方をしますけど、伊代選手は両国で確かにあの高橋選手に勝ったアルファフィメールに勝ったけれども、うん、はい、あの試合は注目度が、あの大会すごい注目度が高くて、はい、相川優月選手の、はい、引退試合の一つ前の試合で、うん、まあ、テレビ中継、あの侍の中継もあって、はい、非常に注目度が高かったけれども、勝つには勝ったけどっていう勝ち方だった。とにかく勝ったっていう結果しかない、ね、はい、内容的にはもう多分勝ったっていう結果が厳しい方だけど、うん、残んないような多分勝ち方で、あれをもってじゃあその彼女がスターダムの新エースだなってこう認めたかというと、むしろあの試合を見た人ほどちょっとやっぱり頼りねえなと、勝ちなかったベルトは取ったけどっていうのが一般的な評価で、それを彼女は初防衛戦の吉子選手で僕はもっと大きかったの次の木村京子戦で、あの尻上がりに、結果も残してるんだけれども、内容的にも特に木村選手との試合なんかはやっぱ乱戦になってこうラフでもちゃんとこう対抗した上で、きっちり3つを取った試合だったので、見事だったんですけれども、
長谷さんに勝てばもう多分認められるんですよ多分、うん、結果を持って、うん、でこの人には長谷さんには普通じゃ勝てないですから普通の試合ではあの隙を見てくるりと丸め込んで3つとか多分この人に対してはまずないのでタイトルマッチの時は本当に高橋七重の出すものを全部受け切った上でかつきっちり息の根を止めるような勝ち方じゃないと勝てないんですよ多分高橋七重という人には大一番ではだからもしそんな勝ち方をちゃんとできればそれはもう白井陽選手は全部持ってくでしょうで今だと可能性としては僕十分あると思いますねやっぱりその立場が人を作ると言いますけど2回の防衛戦を通じて、やっぱり強くなってると思うんです体がでかくなってるんですよねこの間の前哨戦見てすごい思ったのは前は去年あたりだと七重選手と伊予選手が向かい合うと明らかに伊予選手の方が一回り二回りぐらいちっちゃかったんですよでもこの間は背は確かに七重選手の方が高いんだけどそんなになんかこう明らかに体負けするっていうほどは体格差がないような思って実際体もでかくなってると思うんですなんか音声やばいらしいですようん音声がでかすぎるの、うん、大きすぎる今ちょっと調整をね、はい、していますはい、はい、あのなんか不具合あったら言ってくださいこちらで調整しますからね、まあ、とにかくじゃあその楊選手がチャンピオンになった時はそうでもなかったけれど、うん、防衛戦のごとにやっぱり期待値も高まってきてあの本人たちの本人のスキルも上がってきてると、はい、今ならあのベルトを立った時よりも格段にチャンピオンとしてチャンピオンらしくなってるらしくというか実際、うん強くなってると思いますよ、うんうんうん、そうですかねくなってますよ、ね、いいっすね言わないですそうですかね良かったですね強くなってると思いますよそうですかね自由な言論自由な言論を許さないといけないいやいやまあまあまあいや自由自由ですここは自由なんですけど自由だから私も自由に言わせてもらいますけどもはい。逆にじゃあ七井さんに聞きますけれど、はい、七井さんはプロレスラーとしての白井伊代はどう見てるんですかもちろん評価もねしてる部分物足りない部分って感じてることいろいろあると思いますけどはい嫌いですねお嫌いうんはいなぜスタイルが嫌いですスタイルが嫌い試合のはい試合のスタイルがふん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 なんだろうなどういう、ま、あの対戦することになって、うん、前哨戦でタッグで何回か当たって、うんで余計に、うん、パッションが弱いんですよパッション感じたんですけれども情熱がパッションがどこにあるのかがわからないまあ、非常に身体能力は高いし、まあ、何でもできる人ではあるけれど、はい、ただそれじゃあなんかなんだろうな技を多分何でもできると思うんですよ、うん、私の技だって全部なんか真似することができると思うし、まあ、私は難しいことはやらないし、うんうんうん、もう伊代は見たものをすぐできる身体能力があると思うんですよ、うんうん、でも見たいのは身体能力じゃなくて心なんですけど、うん、心が見えない自分からしたら、うん、それがそのこの試合に勝ちたいんだとか自分がチャンピオンなんだとかそういうこうプライドだったりとか技に対するこだわりだったりとか、うん、なんかそういうものが自分からしたらですよ、うん、弱いなと感じていて、うん、なるほど、うん、はい、例えば七井さんはこのスターダムだったり、まあ、もっと言ったら前場だったりいろんなものをこう背負ってきてるわけじゃないですかで今だって多分そのスターダムだったりもっと言うと女子プロレスってものをやっぱり背負ってる感覚ご自身の中にあるでしょうありますね多分なんかどうなんですか伊代選手ってまだこう何かを背負ってるっていう見えにくいですね見えづらいタイプとしてそれは彼女にとってものすごくもしかしたら一番損なことなのかもしれないけれど、うん、七井さんがそのパッション的なものがないとは思わないけれど見えづらい人なのかもしれないですよね、それすらとしたらちょっと損なことではありますよね時間もかかると思うんですよ、ね、かかるのかなまあなんだろうな自分はもう良くも悪くもそういう立場に常に置かれていた前場の最後を守らなければいけない立場だったりとかこう歩いてきた道のりでこう必然的にやらねばいけないと思わされる状況にあったっていう部分もあると思うんですけどそれでも自分で好んでこう
苦しいところにも行ってきたつもりがあるんでしょう、うんうんうん、もう背負えるもん全部背負うよ、任せよっていうつもりで、うん、はい、うん、来て、そのなんかどんどん重たくなっていく、うん、こうなんだろう、いろんなものに対して応えられる自分であろうとすることが自分のモチベーションだったりしたんですね。お、はい、でそこまでの覚悟が多分イオと比べれば自分の方が全然あると思うので、だから私はもうずっと口にしてるんですけれども、うん、イオに負けるイメージが全く湧かない。だけどその七重さんのその持ってるものの、その背負ってきたものぐらい背負える人って、逆にそれを今の自分以外の選手に求めるのって結構酷ですよね。なかなかそれだけのものを背負える選手って他にいないんじゃないですか。それはだから七重さんが育てていくべきことなのか、何か後からその選手に生まれてくるものなのかっていうのは分からないけれど、そうですね、なんか、うん、でも急にポッとじゃあ私が背負ってたものが全部、うん、じゃあこの試合でもし万が一イオに負けたところで、うん、あのじゃあ私が背負ってきたものが全部イオに移るかって言ったら、そんな簡単なものでもないですし、うん、逆にこれからですよね、やはり、うん、でもそのだからパッションっていうのは、例えば岡本さん、そんな大丈夫ですか？大丈夫です。ちょい眠そうで、なんかでもある人の方がパッションがある人の方がファンとしては多分応援はしやすいと思うんですよ、ね。まあそうですよね。応援もしやすいし、記事にしやすいですよ。記事にはしやすいよね。そうですね、それってだからすごい、なんかそれでも性格だよねっていう人もね、やっぱりいらっしゃるんですよね。僕はね、うん、あの背負ってるとか言うと、感情が表現できない、要は感情が表現できない、性格だよねとかって、感情はだって表現するものではないでしょ、感情の付き合いがプロレスですよねっていうね、リング上で表、リング上で表現できなければやっぱり響いてこない、他は例えば里村選手なんかはそうですよねとか、この、あのやっぱりフリーの選手に多いのかもしれない、もともとね、フリーだったっていうこともあるのかもしれない、はいはい、でイオのなり、イオ選手のなりふり構わないシーンを見たことがないっていうのは、これはすごい、木村さんなんか結構そういう感じだったよね。木村さんはそれを引き出したかもしれないですね。引き出したというか、まあ、そうしないと勝てなかったからじゃないですかね、だとすると、やっぱり七重さんも、まあ、あのちょっと嫌な言い方ですけど、イオ選手のそういうところを引き出したいのか、引き出す前に勝っちゃうのかっていうところはありますけど、でもそれは逆に七重さんがそういう今まで、まあ、木村さんでちょっと見えたような伊代選手の感じを、あの引き出すまで伊代選手が耐えれるかどうかですよね、それまでにだって3つ入っちゃうかもしれないし、ギブアップしちゃうかもしれないわけだから、ただあのそれは肩上げたりとかね、ロープ逃げたりするたびに攻めはきつくなってくるわけで、でもなんかそういうのでこういっぱいいっぱい近づけば近づくほど、そういう七重さんのパッション的なものが、なんか、だから彼女は今まで勝って当たり前の相手にしか勝ってないし、勝って当たり前じゃない相手に勝ったのって多分僕は木村京子さんが初めてだと思うんですよ、シングルだと、おそらく、まあ、ベルト取った時に、ね、まああれもそういえば、まあまあベルト取った時もそうか、でそういう経験が本当にすごい少ない選手 で負けた当たり前の選手にずっと当たり前に負けてきてっつうのを4年5年ずっと続けてきてる選手だから、だから本当の意味で今彼女ってその普通だと勝てない相手に勝つっていうのを今年になって初めて続けて経験してるん で多分一番手強い人なんですよ、あとあれですよ、だからやっぱりそれはそのイオ選手がね、今回そのスターダムのこのサイトでもおっしゃってるんですけど、いいライバルが多分見つけてこらなかったんじゃないのかな、この7年間の間に。やっぱりそういう人がいるいないで、それは違いますね、大きい、やっぱり七重さんはその時代時代でそれをつけ見つけてくるのが私はすごい上手かった人だって、もちろんデビューの時には桃江さんがいたし、ね、あの桃江さんが引退した後だって例えば綾子選手がいたり、あと例えばもう最近だったらユズポンだって自分のライバルに育てて送り出したわけじゃないですか、だからそれを見つけるのが上手い人だと思うので、じゃあ伊代がそれになりうるのかどうかってことだと、そうですね、でもこれはこればっかりはここまで結構自分も言葉でも攻めてきたし、こうこのここで100回目の後楽園大会で、あ100回目の後楽園、100回目のスターダムでこの一戦が行われることの大きさだったりとか、ひしひしと今伊代は感じているはずなので、この試合で本当に大きく変わる可能性はありますよね。伊代は今プロレスに熱くないんだろうかっていうふうにおっしゃって、どうなんですか、
だからそれが熱くなく見えるんだとしたら、それは彼女にとってものすごく、彼女のあのね、うん、声がまずトーンが低いでしょ。この子は、ね、声のトーンが低い人というのは、そういう熱さが伝わりにくいのはありますよね。特に女の子の場合はね。でも例えばさっきの新日本のね話に例えると、若田和親はすごいクールだし、いっぱい喋る人じゃないし、そもそも喋んないけれど、でも彼の熱さってあるわけじゃないですか。田中選手は見るからに熱いんじゃない、そういうんじゃないんだけれど、なんかこの必死さみたいなものが彼は試合の中だけで伝わることができるから、それは田中選手だと本当に自分が育ててある意味踏み台にされたわけだけれど、うん、そういう関係を作りうる2人だったと思うんですよ ね。だから四選手も一人では多分何かそこを突き破れないので、そういう意味では七井さんが今回その踏み台にされるのかね、はい、うん、白井伊代が人化けするためのね、はい、うん、それはちゃんと勝てるかどうかですよね。それ誰が勝つ前提で、伊代選手が伊代選手がもし完全になんか2対1の感じになってきます。いや、まあ、本人がいるからさえ、それじゃあね、平田君ってやっぱり伊代が勝った方が面白いと思いますか。記事にはなるでしょ。記事にはなる、インパクトあるじゃない。 ほとんどの人は、うん、高橋奈々対白井伊代って言ったら、うんうん、まだやっぱり高橋奈々の方が勝つって思ってるもん。どうなんでしょう、今見て、ちょっとアンケート取ってみましょう。そう、はい、ジンキャスだからアンケート取れるんだ、うん、じゃあ取れるんだ。高橋奈々が、高橋奈々が勝つイエスの、多分それぐらいしか入らないと思うんで、時間的には。うわ、すごい。これは、え、田中さんが勝つ、はいか、いいか。じゃあ、どっちですか、すいません。あ、あ、消えちゃった。時間制限がある。そうなんだ。なるほど。もうちょっとしたら今、集計中でもうすぐ結果が出てきます。うん、高橋七重が勝つ 93%、 いいえ 7% だから、9割、圧倒的。だからこのチャンネルだからじゃないですか。それは否めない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 です。じゃあ私がいないと思っても関係ありません。そんなダメです。いるんだから。逃げる人と絶対違う。私は違う。私はあややです。そんな余計あややでしょ。もうあやや感も国分とかもないですよ。ね、この間あややに言ってるとまた言われましたよ。誰に？私も初対面の人に。松原さん似てますね。なんかこういう寝巻きみたいなの着てなかったの。いやいや、誰それ。誰ですか。あ、でもこういう人大阪で七井さんに勝った時の伊代ちゃんの表情が憎らしくて素晴らしかった。これすごいと思う。こういうところがもっと出てくると。確かに表情はどんどんきつくなってきてますよ。おー、どんどんきつくなってきて、そのぐらい追い込まれてると思います。だからもっと私は追い込んでいきたい。あと顔はなんかちょっと変わってる。やっぱりもともとほら可愛い感じの顔だから、うん、そうですね。こうね、うぎゃって感じにあんまりならないっていうのもありますけれどね。アルシオンでベルトを巻いていた時の浜田彩子と被るでいいよ。そう、そうです。彩子選手もやっぱりこう突き抜けてるっていうかなっていうか、どうなんだろう、難しい。どう、そういう感じ分かります、長年ご覧になっていて。綾子の方が、うん、なんか大変だったと思うんですよね。ああ、そう。多分綾子の方が大変だった。伊代選手の方がまだ恵まれているっていうこと。あの大変さがもうちょっとこう、綾子選手はだってもう孤立無援だったわけじゃないですか、うん、アルシオンの中で。そうなんですか。で今週のあの山形優のあの週刊プロレスのあれ見たら、なんかみんなにいじめられてたんでしょ。まあうすうす感じてたけど。でそれいじめてなかったのがガンミ選手と、なんかすごい話が大丈夫ですかこれ。スターダムチームショーでやだ流れしてますよ。すごい、はい、だから、うん、で当時の彼女はでもそういうのを表に出さなくて試合だけで出したのね。だからなんかその追い込まれてる感みたいな、でもある時にちょっとテンションが下がってきちゃったから、ね、ちょっとなんか伊代選手とは違うような気がします。なるほど。伊代選手が、恵まれてない方がいいんですか。なんて言うんだろう、ちょっと難しい言い方ですけれど、ほら昔の全日本女子プロレスとかっても過酷な状況にある中でみんながこう死ぬ気で生き残っていかなきゃいけないから、ね、あのスタイルができたっていうじゃないですか。そうです。でも今ってそういう時代でもないから、あなたは今の時代だからだって出てきた来たタイプの。それはそうですよ。だって元々だってデビュー戦の時プロレスがどうやって試合を知らなかったんですよ。まあ、だからはい、デビュー戦で、デビュー戦の時にワン・ツー・スリーとか、すごいやっぱぬるい世代ですね。本当にぬるいわ。そんな環境で高校に通いながら週1回も多分リングの練習やってなかったんですよ彼女は。試合しながらですよ、うん、それでここまで来たんですよ。だから本物の天才って言ったら彼女みたいなこと。
一生懸命多分同じキャリアの選手がやってきた団体で普通にデビューした人の多分何分の1かしか練習してないですよ、彼女のトータルの練習時間って多分2分の1とか3分の1とかそういうレベルであそこまで来ちゃってるんですよ、あの人。まあ、だって女子の団体に入ったわけでもないし、うん、誰かにみっちり教えてもらったわけでもないし、うん、それこそね、自分の試合やながら先輩の荷物持って洗濯して何やって何やってねってやってたわけじゃないので、まあ、夏木選手はやっぱ天才だ、一種の天才だと思うけど、彼女やっぱ努力してますもん、やっぱ人並み以上練習してると思うし、うん、練習しないでできる人が天才なんですか、うん、まあ、いやそうでしょう、うん、ただ努力する才能も含めての天才っていう考え方もある。うん、まあ、全くいいわみたいな、私は心が動かないですね。ほう、なんか、うん、分かんない。でそういう、まあ、それでもそれ他の選手と比べて他のじゃあスターダムの他の子だったらまだ永井さんの心が動く。うん、イオが一番心が動かない、試合を見てて客観的に。私はなんか木村戦でも、うん、あれなんでこんなに気持ち入んないんだろう見ててって思ってしまいました。それはやっぱ赤いベルトに対しての複雑な気持ちがあるからだったかもしれないし、まあ、ちょっとこう、そう、イオを純粋に応援できないっていう部分もあるからなのかな、ちょっと厳しい目で見てるのもそう、うん、なんでこんなに心が動かないんだろうって、うん、そうそう、イオ選手は大きな挫折を味わっていないので感情移入しにくいというのがあります。ただね、あの、うん、まあ、今こういうところでこういうところで言うことが正しいかどうかわからないですけど、彼女はやっぱり相当な思いをしてプロレスに戻ってきたわけじゃないですか。そうですね、大変なことに巻き込まれてね、はい、それはありますね。っていうのはすごくやっぱりそれを彼女は今良くも悪くも全く感じさせない、うん、っていうのはいいことなのかもしれないけれど、やっぱりなんていうんだろうな、やっぱりプロレスできて嬉しいんだ、もう一回やっぱりこのリングに上がれて嬉しいんだっていう感じが、なんて言うんだろうな、あっても多分いいと思うし、ないはずないんですよ。もっとさらけ出してもね、いいと思いますね。なんか引きずった方がいいとは言わないけれど、やっぱりもう一回ここで試合ができる喜びっていうのは絶対彼女にはあるはずなので、うん、なんかもっとそれがこう伝わるといいなとはすごく思うんですけど、難しいですけどね、そういうのってね。高橋選手とかで復帰した時どうでした？復帰ですか、うん、それは何の話ですね。あの時僕担当じゃないんで。いや、あの時でもあれですよ、丸坊主にして戻ってきましたよ。 で戻ってきて本当に第一試合からやりましたけれど、なんてそれをなんていうか、もちろんそれを売りにするわけでもないけれど、でも彼はやっぱり持って生まれたものがあったから、あのそれなりにちょっとずつまた少し位が上がってきたんだけれど、でも田中選手がこんなに万人に受け止められるようになったのってここ5年ですから ね、まあ、ね、うん、本当に、うん、最初はだってもう、ね、愛してますやったってみんなシーンとしてるのが、なんかやっぱりなんていうんだろうな、本当に地道な努力をして一つ一つの試合内容だったりファンサービスをやっていったことによって認められたということなので、うん、あなたもあの団体を引っ張ってやるんだっていう気概と、うん、その自覚と責任感っていうのが、あの田中さんのファイトから伝わってきたからだと思うんですけれども、うん、それはチャンピオン時代だと思うんですけど、伊予、うん、選手は今のチャンピオンとしてそのスターダムを引っ張っていくんだっていう自覚とかその責任感っていうのが七重さんから見て感じられますか？うん、それがちょっと気になるんですけど、私から見て、はい、足りないですか、うん、私から見てですと、はい、足りないと思います。やっぱ田中さんがチャンピオンでやってた時と全然、うん、まだまだやっぱ現に私17年丸17年やっててもこんなに応援してもらえるんだっていう実感があるんですよ。やっぱ旦那さんにの腰に赤いベルトがあるべきだって言ってくれる人が多い、うん、それは初代で巻いた時のイメージがまだまだ大きいんだなって思うんですよ、うん、でだからまあそんぐらい自分も押したし努力したし、そのイメージに今まだ良は勝ってないわけだから、うん、イメージってあとなんかやっぱ蓄積で作られていくものなので、その辺の作り方は彼女は下手ですね。うん、そうですね、現にこのタイトルマッチが決まってなんか何らかの動きをしてるのかなと思ったらあまり動きは見えないわけですよ、うん、あの選手によるんだけれども、うん、例えば七重さんとかよしこさんっていうのはしょっちゅう、まあ、あの夏木さんもそうですね、練習のことをツイートするんですよ。で、うん、今日は誰それ連れてって一緒にかこの子もちょっと頑張ったみたいなの。伊予選手はないんですよ、うん、そういうツイートは。で練習のことをツイートしなきゃいけないとは思わないけど、うん、僕はチャンピオンになったすべきだと思うんですよ、うん、してない時でもしてるぐらいのこと
やってもいいぐらいだと別に。でも岡田和彦そんなことツイートしない。いやでもこれからの人だもん。岡田和彦だってもうドームのメインある人なんだから。もうだって岡田和彦が練習してようがしてまいが岡田和彦は岡田和彦じゃないですか。だけどもうトースポ大賞の MVP も取ったし、でも伊予選手はまだそこまで行ってないんだから、自分がこんだけ努力してますとか下の子の面倒を見てますとかいうのは過剰なぐらいアピールすべきなんだ。でもそういうの一切してないでしょ。だから背負ってるって言われても、いやそれはただ試合出て、その後半の試合出て頑張ってるだけでしょ。でもそれはメイメーターではあるけど、エースっていうのかっていうとまたちょっと違うような気が。だからその辺はもっと僕あざとくていいと思うんですよね、自分の見せ方として、うん、そうだから本当にあざとく、どうだ私はこんなに頑張ってるんだ だぞっていうのを見せたい人と、多分伊予選手は本当に見せたくない人なんだと思うんですよ、うん、努力してないのかな、努力してないと思わないし、あとはそれ面倒くさいとかあまりブロとかやりたくない、多分やらないのが美学って人もいるじゃないですか、うんうん、だそういうタイプなのかもしれないけど、やらないのが美学なんだったらなおのことをファンに、伝わる努力を別の形でしないといけないっていうことだと思うんですよ、ね。まあ、でも彼女の場合それ試合だけになるので、うん、それはすごいハイリスクですよね。ユズポンだったらなんか至る所で露出したりとかしてたじゃないですか、うん、もう自ら脱ぎ出したりとか、うん、露出鏡みたいな動きを見せて、でもみんなの目を引きつけた。本当あの人は露出鏡だなと私は思ってたんですけれども、うんうんうん、いやでもだから彼女、あれは彼女にしかできないことだったし、はい、だからでもそういう道を見つけるべきだなとは思います。そうですよ、ね、何かしらの脱げってことじゃなくて、うん、だけどだから、じゃあ例えば本当にその何度も同じ例えで申し訳ないけれど、別に岡田和彦は練習してますとも言わないし、最初ドームに帰ってきた時は大丈夫って感じだったのが、一発目の田中選手の試合ですごいなと思って、あとは結局アピールをすることもなく、何を背負ってるということもなく、ただただ試合内容だけでこいつは本当にすごいんだってみんなに思わせたわけじゃない。だどっちかというと伊予選手もそこにを目指していくべきなのかもしれないですよね、タイプとしてはね。だ次七重さんにちゃんと勝てばそうなるんですよ。七重さんに勝つしかそれできないないよね、逆に言うと。だって多分スターダムの他の、うん、まああえて言えばだからその、うん、夏木選手と同じ土俵、うん、ハイスピードの土俵で、うん、夏木選手に勝つのと、あと七重さんに真っ向勝負でちゃんと七重さんを倒して勝つしかないんですよ多分、うん。だからすごい次の試合は重要で、もし真っ向勝負をで真っ向勝負じゃないと多分ダメだと思うんで、倒さないとダメだし、から次の試合で七重さんが勝てば、多分伊予選手は初戦は七重さんには勝てなかった仮面のチャンピオン、仮面ですよ、あのベルトは取ったけど、まあ七重さんにはやっぱ勝てなかったねっていうのが終わるだろうし、もし七重さんに勝ったらだから大変ですよね、彼女が手にしてなかったもの、手にするんだもん、うんうん、で多分そういう今七重さんが不満を抱いているようなものを全開にしないと多分七重さんには絶対勝てないから、はい、勝つというのは僕多分そういうことだと思ってるんで、彼女が、はい、そうですね、本当にだから勝ってそこから本当の何かチャンピオンとしての白井優選手、プロレスラーとしての白井優選手っていうのが始まる可能性はすごくあると思うんですよね。ガラッと多分変わると思うんですよね、うんうん、でもだからどうなんでしょう、ご本人を前にしているのなんですけれど、それはスターダムだったり女子プロレス界の今後をとってもやっぱりずっと中西七重が中西七重一緒になっちゃったね、うん、七重選手が横綱で居続けるスターダムの看板であり続けるよりは、伊予選手がそれを踏み越えていった方が面白いとは思いますか。記事にはしやすい、記事にはしやすいし、うん、それでも女子プロレス全体をとってただ、うん、どうですか、これまた難しいとこで、うん、伊予さんはスターダムの優しいお姉さん的ポジション、優しいお姉さん、私は厳しい、厳しい、愉快な、愉快な、面白い方だよね、うん、そう伊予さん好きだからもっとガツガツされてたんですよ、やっぱり好き、伊予さん、伊予さんのファンが期待してる、ね、ファンがやっぱりもっとガツガツしてるところを見たいっていう風に、ね、期待してますよ、ね、だから、うん、伊予選手にとって多分最悪なのは、うん、勝っちゃったっていう勝ち方で七重さんに勝った場合は、うん、結構最悪かも。そんなことで勝てるわけよね、勝てるわけでも膝が急に抜けたとかさ、はい、肩がまた抜けたとか、それ分かんないじゃないですか、はい、まあ、何があるか分からない、あのコーナーから後ろ向きに パワーボムで落とされるのに著しく弱いし、意識不明になります、はい、そういうこともあるわけだから、はいはい、うん、勝つには勝ったけど勝っちゃったっていうふうな勝ち方で伊予選手が勝つっていうのが最悪かもしれないですね。
完璧に、イオ選手にとっては完璧に倒して周りの目を抜けさせるしかない。どちらにしてもさらに世代闘争の連鎖が加速しそう、うん、出た世代闘争、世代闘争、流行りの世代闘争、世代闘争、世代闘争って、世代闘争明確な形では経験したんですよね。だってみんな上辞めてっちゃったから。あ、私でも新人の時に堀田選手、豊田選手に、うん、あ、今の加瀬選手と同じこと言ったんですよ、はいはいはい、おばあちゃんたち引退しろってそしたらボコボコにされました。なかなかないですよ尊敬控えす雰囲気が悪くなったし本当に本当になんかすごい雰囲気でした。でそれでまたバスで移動しなきゃいけないわけですね、はいはい、うん、でもそれがあるから今の七重さんもそう、本当にそうなんですよ、はい、世代交代は必要ですか。でも無理とにやった世代交代って大体失敗してるんですよね世代交代自体を目的にしたような世代交代というのはそれ例えば どんな、まあ、具体例は挙げないですけど、例えばなんつの、それまでチャンピオンだった選手がその下の世代の選手に負けて、で負けた方のチャンピオンの選手は半年後ぐらいに引退するみたいな、うーん、パターンのことをやって、急激にそしたらこう同じぐらい その元チャンピオンの世代の人たちが一斉にポーンってやめちゃったりして、うん、不自然にグッと若返ったような団体っていうのは、うんうん、だいたい工業的にはかなり苦しいこと。なるほど。ヒューガーズミが JWP の無差別を取った時にも散々言われたけれど後に最強になりましたよねって、確かに10年かかったね。うわー、あの時もね、あ10年ってことはね、福岡選手とかいなくなって、99年で本当にヒューガー選手が最強って言われるようになったのは2006年前後、7年かかってるんですよ。うわー、チャンピオンになってから、最初にチャンピオンになった時から、福岡選手を勝った時から、まあその時は頼りないとか言われて、でも日向選手が本当にやっぱりこういわゆる横綱大関クラスとして認められたのは、うん、引退する 2,3 年前、あー、だとしたら2005年とか6年ぐらいなんですよね。彼女も非常になんていわゆる女子プロレスラーとしてのこうなんか幅の広い人っていうか、なんかスキルが高い人でしたけど、うん、いわゆる典型的な自己表現、いわゆるプロレス以外のリンク降りたらしゃべんないし、侍はあの人を出すといつも困ってたっていうね、ニュース番組のそうそうそう、ほほってしてましたからね、本当にやる気があるのかどうかあの画面を通じて、あれほど出るたんびにこれひょっとして次の興行のネガティブキャンペーンやってんじゃねえかってそうか、そう、日向選手でもそんなかかりましたかね。かかりましたね。だけど今申し訳ないですけれど、女子プロレスだったりにそこまで待てる、待てないですね、余裕ないですからね。チャンピオンになった直後に先輩たちがこそって辞めたからな、突然やっぱり世代交代が来ちゃったっていうね。だから、世代交代もいろんなタイプのものがあるから、結果としての世代交代はいいと思うんですけれども、うんうんうん、世代交代自体を目的化したような世代交代というのは、ただ世代って言ったら本当のベテランって七重さんだけなんですよね。スターダムにおいてはね、だからそのあの成長の世代交代とはちょっと訳が違いますからね、うん、いわゆるこうグラデーションみたいな、そのキャリア層になってる通常の団体とはやっぱスターダムって、ただ、勝つ負けをちゃんと七重さんと争える選手が出てこないと団体内に、はい、そろそろ、うん、だからあなた言ってましたよ ね2年以内にそういう選手を作るって畑前に言いましたね。言ってたんですよそれは私じゃないみたいな顔になりました、ね、言ってたんですよ。いやいや、言いました、言ってたんですよ。作ったでしょ。作ったけどやめちゃったじゃないですか。やめちゃったからまとめちゃったじゃん。そう、どんどん来ますよ、どんどん来ます。いやでもだからそれを育てるのも一つのやっぱり役割ですよね、レースのね、うんうん、でも私はそんなにやっぱ勝負に関しては優しくないので、うん、育ててあげるじゃ、うん、見てる人もつまんないから、私はちゃんと追い越していけよって、うん、力でっていう感じですよね、うん、でそのためには自分が衰えて抜かされたらその子のためにもならないから、常に進化した高橋じゃないっていうものは絶対最後まで崩さないで、うん、それでその私の進化する勢いよりもっとすごい勢いで進化してくれないとダメですよね。そうね、うんうん、だって七重さんはどんどんやっぱりこう強くなってる気がしますもん。やっぱり強くなってる。言い切った可愛いじゃん。いや、どんどん、ね、バカみたいに言っちゃったんですけどでもどんどんやっぱトレーニングしてるから、そう
動き、なんか疲れを知らなくなったんですよ。だからあの桃井さんがね、もう今結婚してもうやめてお子さんも生まれて、あのこの間の試合見に来て、奈々ちゃん全然昔より強いし速いし上手くなってる、絶対私と一緒にやってたことより数倍すごい、もう絶対私はあんなことできないっていうふうにね桃井さんもおっしゃってたので、はい、まあ、そこについてくのって大変ですよね。多分ね、そのレベルでもういいや、私以上に練習すればいいんですよ。うん、そう、まあ、そうなんだよ、時間はいっぱいあるんだから。うん、そうね。でも岡本さんさ、あのさ、はい、イオがですね、はい、この試合の勝者が女子プロレス大賞を取るだろうと。どう、それ、それ言ったらお宅の社長じゃないですか。いや、僕は会見の時に言ってた ロッシー社長の言葉なのかもしれないけども、真に受けてどうなんですかその辺。やっぱ私は、ね、10年、2010年に女子プロレスを取らせていただきまして、はいはい、でも2011年も2012年も私行くんじゃないかと思ったけど、はい、来なかった、はい、同じ団体でしたけど、はい、うん、はい、うん、2013? 13? 今年は13年、はい、2013、うん、帰り咲き。そうか、でもそう考えるとずっとスターダムしか出てないですね。そうなんですね、別の団体でスターダムしたいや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 女子プロレスはスターダム、これはもう落としていきたくないです。これは僕の予想ですよ、僕、はい、このお二人は投票権持ってるけど、うん、僕は投票権持ってないので、はい、で、トースプロレス大賞っていうのも30名弱か、27名、まあ、年によってちょっと変わるんですけど、はいはい、25から27ぐらいの、選考委員が各1票持ってて、その人たちの投票で決まると。で、各賞は過半数の票を集めなければならないと、はい、このルールのもとに、何年か4年か5年女子プロ大賞というのは該当者なしの時期がありましたから、はい、6年なかった、そうですね、綾子選手が取ってから桜選手が取るまでない時期が続いて、でこの試合の勝者が取る可能性は高いと思うんですよ。1年間で何度後楽園ホールのメインやったかとか、取ったで、七重さんに関しても3月まではチャンピオンで、はい、ずっとやってきてるし、うん、加藤は多分12月のあれスターダムって12月29日、まあ、29日も選考会関係ないですけど、はい、まあ、注目される場でもあるし、後楽園のメインシングルで張った回数とかいうと、まあ多分今年の女子プロ界では、2人がトップぐらいだと、目に触れてる機会が多分後楽園のメイン張ってるっていうのは多いということなので、この2人は一つ有力候補だけど、僕はもう一つ里村芽衣子だと思うんですね、うん、今年は。単にレスラーだけではなく、まあ、プロモーターとして結構今年はあの世代対抗戦みたいな大きな仕掛けを打って、選手としてもいろんな団体に出てますね。いろんな団体に出るということは選考委員の目に触れる機会が多いということなので、これ結構有利です。さらに、11月仙台サンプラザという男子でもなかなか打ってない会場で、大きな興行って、これもおそらくメイン出てくるだろうと。これの興行の観客動員とか試合結果とか内容次第では、プレゼンする人がそのここ数年彼女がこれだけ頑張ってきました、プロモーターとしても選手としても第一線で頑張ってきました、しかもいろんな団体で出場してこう業界全体の貢献度も高いみたいなところをうまくプレゼンする人がいると、里村選手に今まで一度もまだ受賞したことがないので、まあその特に、まあ、女子プロあんま見てねえしな、誰に入れようかしらっていう人はちょっと心、ああ今まで一度も取ったことがないのか、あんないい選手がと思って入れる人はいるかもしれないので、どっちかだとこの試合の勝者が里村選手が今年は有力だと。そうですか。敵は仙台でありですよ、実は。そうですか。私はそう思ってますけど。と、須山さんがおっしゃってますね我々はあまり余計なことを言うのではない、まあ、そうですよね、まあ、そうですよね、言います、はっきり言いますけれど、女子プロレス大賞を今現在の女子プロレスラーが本当にどれだけ欲しがってるのかなと正直思いますよ。いいことか悪いことかは別として、御社は代表自ら結構それをガンガン口にされるわけじゃないですか。だけど他の団体の人たちって多分もうあれはいいやって思っちゃってるところ結構あると思うんだよね。それはありますよね。でやっぱり他の男子以上に女子プロレス大賞はちょっと嫌な言い方ですけど、本当に取ろうと思って頑張って PR したりちゃん
んとあの取る気で来ないと取れないですよ、申し訳ないけど。そうですね。なぜかっていうと、そこまでやっぱりまだ男子から見て女子のプロレスが届いてないから、だから届かせる努力をして、やっぱり本当に私たちは団体を挙げてとか、あのやっぱりこのショーをちゃんと意識してるんだよっていうことを、だって単純にトースポに取り上げられる女子の団体だったり選手がどれだけいるかっていう話になるわけじゃないですか、うん、ねえ、ねえ、ただそのさくらさんがね、6年途絶えた後に復活した時に、今回はたまたま私が取ったけれど、また翌年以降にね、該当者なしになるのが一番いけないんだって言って、うん、その後七重さんが取ったり、あの相川選手が取ったりしてるから、女子プロ大賞っていうのは毎年やるもんなんだっていうのはもうみんなの中にあるわけですよ。だから棄権するとか、今年誰も該当者いないんじゃないっていう人がいなくなったってことはすごくいいことだと思うので、うん、女子プロ大賞が選考の中の一部門にあるんだっていうのは選考委員の中にちゃんと頭に入ってるはずなので、はい、そういうつもりでみんなが見てるかどうか分かんないですよ、他の記者の人たちがね、うん、でもどうですか、取って変わりました、なんか七重さんって実際それはなんかいつ頃から女子プロ大賞って意識してるの、私さくらさんより先に女子プロ大賞って言い出して、多分女子でトースポ大賞意識してるたのいなかったんですよ、いなかった、大賞なしが続いてたからですね、続いてて、私もはっきり言うとあまり興味なかったんですけど、大体昔って全日本女子プロレスの赤いベルトのチャンピオンが取ってたんですよ、あ、結構なんか途切れ途切れだって、うん、大丈夫かな、2秒に1回、うん、今ちょっといろいろと調整してますので結構、うん、あのこの時間になるとね、うん、ツイキャス自体が重くなって、そうですね、止まったりすることもよくある、サーバー重くなるんだ、なるほどね、はい、ちょっと2秒にあの1秒止まってるとか、今ちょっといろいろ調整してますんで、いろいろ皆さんリロードしたりなんかしてくださいね、うん、音だけは聞こえてるのかな、うん、そうね、あの今私の手元でもガクガク来てますからね、うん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 、そうね、はいはい、まあそのなんだっけ、あ、意識をしてる人がいなかった、いなかった、私は正直してなかったんですよ、うん、もうでもももが取ったりとか近くでしてて、うん、そうか、ももちゃんは取ってやめたんだ、取りましたね、でもなんかやっぱ自分はいつもなんか一番のものが何もなくって、うん、今までもう、うん、なんだろうな、スイラブレーとか取ったけど、それはももの方が全然先に取ってたりとか、うん、なんかいろいろ悔しいことが多くて、うん、だから女子プロ大賞は自分が取りたいと思ってて、うん、本当さくらさんに取られた時は本当に悔しかった、本当悔しかったですよね、本当に悔しかった、あ、うん、本当に悔しくて、で翌年自分が取れた時に、うん、嘘かと思ってもう倒れました、シーラーと来てトースポ出た時に、はい、出てましたね、ありがとうございます、はい、すごい晴れ着が綺麗で、はい、その時にだから、はい、あのでも逆に前年取ったさくらさんがすごい喜んで、さくらさんさん、そのなんか数ヶ月前に丸坊主にしてパンチパーマ、パンチパーマ当てて後ろに来るっていう、もうむちゃくちゃな、ね、はい、迷惑でしたそっちばっかり注文、はいはい、うん、まあ、ていうかそれぐらい、まあ、意識をしていた、はいはい、うん、どうなんだろう、でも例えば奈々ちゃんが取ったで、ここ最近だった相川選手が取ったことでスターダムの人たちにとっては、あ、頑張ればこういう賞が取れるんだっていういい目標が身近にいるわけじゃないですか、そういるのはでもすごい幸せだと思う、みんながだって上が意識してなかったら、うん、下だって絶対意識しないから、うん、だからでもそうやって評価されることから逃げちゃいけないと思うんですよ、評価されることから逃げちゃう、それがどんな評価であってもね、うん、そうだから、なんか私トースポの記者さん知り合いいないからなんかだってトースポが決めてるだけでしょとかいう声も耳にするんですけど、でも誰がやってたって、でもその年の一番っていう称号をもらえるのになぜ取りに行かないんだってすごく思う、そうそう本当にね、そうなんですよ、そんな、あのね、トースポの方が目の前にいないですけれどなんかね、取りに来てほしいと思いますよ、やっぱ安倍再感がすごいですよね乗っていいのか乗っちゃダメなのトースポ大賞の素晴らしいところって、うん、まず銭がいっぱいもらえる、うん、結構出たでしょ、うん、まあそこそこあったでしょ、まあそこそこ、はい、まあまあ、まあ、もらいました、いっぱいもらってチェっていうのはあれよりはあったでしょ、がっぽりもらいました、うん、で何が素晴らしいの、表彰式ですよ、あ、だって男子の選手も含めてその年に活躍した、どうかしたらそのあとオリンピックの金メダリストね、あのレスリングの場所もあるから、はいはいはい、その年の世界選手権とか、まあ、オリンピックの年はオリンピックの金メダリストと一緒に壇上に上がって表彰されて、あれだけで価値がある、ワンショットですよ、あれはね、だっていろんな、それマスコミが賞を作ってるけど、あんな派手の場に女子選手が出れる機会ってあの時だけですよ、
そうですね、なんか棚橋選手とか岡田和親選手と並んでくれるんだよ、こんな金屏風の前に ね、 ねだ、それは確かにファンが選ぶ賞にはファンが選ぶ賞の勝つってもうありますけど、でも僕はあの東スポプロレス大賞の表彰式の壇上に上がれるっていうのがこれいかほどの価値があることかっていうのをどうなっていいやって思ってる女子プロレスラーの人は、だってあんたこの表彰式の日の東スポのこうみんなが横に並んでるのを見て何とも思わないんだったら、あもうプロレスラーとして四流ですよ。4だと思うよ、うん、あとねトロフィーが超重い、超重いでしょ、あんなに立派なトロフィーもらったことないです、ね、いろいろ今ここにトロフィーとか誰とかありますけれどねで軽いんです。トスポのトロフィーはすごい重かった。そうなんだ、そうそう、ここであれでも重いです、あれ重いです、ちゃんとした入れ物もすごいなんかもうちゃんとしたトロフィーやつ、そうそう、こういうやつトロフィーをあのだから選手から預かって写真の時とかに預かるんですけど、うんうん、1個持ってもらおうって、あれは高いですよ、うん、なるほどね、高い、金の話ばっかりじゃない、価値がある。でもさっきの話に戻りますけど、はい、でもそれを言い出したのイオ選手なんですよね今回、さそのこの試合に関してはですよ、でも、はい、そのさっき言ってたイオ選手が、はい、その感情がさっきから来たとかっていうのにすると、ちょっと欲というか、シルイオ選手がプロレス大賞欲しいと言っている、ね、あプロレス大賞、まあ、勝った方がっていうことを自分で発言されてるってことは、これちょっと変、ちょっと変化なんじゃないかなと思うんですけど、ね、ああそうかもしれないですね、ああそうですね、欲が出てきました、いいですね、欲が出てくるってね、いいんですよ、ただやっぱり試合内容で言うと、やっぱベストバウトだったらハイスピードの夏季用で、まあ、それからこの間の7位対夏季がすごすぎたので、うん、あれ以上の試合ができるかっていうけど、まあ、ちょっとタイプがまた違うんでしょうね、タイプ全く違いますね、凄さのベクトルが多分違うと思うの、僕はもう性質としてはイオ選手が乗ってこれるか耐えれるかやれるかは知らん、分からんけど、タイプとしては僕は里村戦みたいなもの、わー横綱同士じゃないですか、それ、いやでも本当に、うんうん、あの時普通じゃなかったでしょ、あれすごかったね、七重さんはでもすごいですよね、やっぱり本当に東西横綱対決っていうふうに煽って、うん、本当にそういう重厚で、うん、あこれがやっぱ今の日本のプロレス界の頂点なんだって、あれ去年の3月でした、はい、ね、うん、なんかああいうもの、うん、もうちょっとピリピリしてて、うん、本当何が起きるか分かんない、本当にひょっとしたら驚くほどあっけなく終わるちゃうのかもみたいな、そうですね、どの瞬間で終わるか分からない戦いになりそうですね、うん、はい、でも今の七井さんの中では、例えばこれまで七井さんがやっぱりライバルと言えるべき人って今までたくさんいた中で、イオ選手はそこまでは上がってきたと思ってない、まだ今の段階で、あの、ね、でもね、ここまでこの一戦が大きなものになると思わなかった、正直、うんうん、こうサクッと、まあ、自分がファイブスターグランプリ優勝して、うん、サクッとイオに挑戦して、うん、ベルト取っちゃって、うん、もうサクッと流れていく話だと私は思っていた、うん、サクッと勝ってサクッとね、はい、うん、でもやっぱ100回記念大会ってこともありますし、うん、その最近世代闘争の話があったりとか、なんかいろんな、なんかちっちゃなことが大きくなってきている感じが自分の中でしていて、うんうんうん、だったらもっとより大きなものとして皆さんにも認識してもらいたい、大きくしていかないとダメですよ、はい、それは その試合だけじゃなくて、まずその試合があるで、それぞれの思いだったりする、うん、でもいろんなものをどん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 やっぱり持っていくことで、興味って人によってそれぞれだと思うので、はいはいはい、いやな、これ私なんか白井伊をここに呼びたいぐらいな感じになってましたね。伊予選手この中で反論するのは大変だけども、でもそういうところも見てみたい、ね。そうです。なんか気持ちをやっぱなんかもっと感じたいなって、なんかこれを見てくれてる人も思ったんじゃないかな。そう、だからすごくやっぱり、うん、感情をもっと見たいなっていう人はすごく多かったんですよね。うん、あのちょっと宣伝を。お、宣伝を。今皆さんが言ってて疑問に思ったこととか、七井さんが質問したこと全部僕が今回聞いてます、ね、お、今ここにあの記載煽り V ディレクターの F 竹さんがいらっしゃいます、はい、で、あのことに関してもお聞いた、彼女のこと口からどうだったかとか、どう思ってるとかっていうのを全部彼女から言い出しました。素晴らしい、はい、で七井さんのことも全部言って、七井さんが感じることも全部僕が伝えてるので、お、高橋七井の気持ちで僕は全部聞いて、だから今皆さんが疑問に持ってるのは全部答えられるんだと思う。おお。けどそれは、会場で見て。
ああなるほど。会場で。まああとはその今の段階で口で言ってることも試合内容で全部もう多分、うん、あ口先だけかで終わっちゃう可能性もあることだと思うので、そうですね。うん、七重さんにとってもう七重さんってすごいリスクが分かりやすいんですよ今回の試合で、はい、年下のチャンピオンに挑戦すると、はい、キャリア10年以上離れてる、ね、キャリア10年以上の差でしょ、はい、まあ今年は意外とそうそう試合多いんだけどね実はだって中島有紗は春山佳代子と堀田由美子の挑戦受けてるわけだし、うん、実はなんか今の割とだからベテランの人たちって今本当に一生懸命なのよ、うん、前に比べて慣れぐり構ってないしで特に七重さんの場合は今回はすごいやっぱり七重さんの方がリスクが見えやすいシチュエーション挑戦者だけど、うん、だけど伊代選手ってもしこれで負けたらしばらくはもう多分しばらくというか俺ね、数年単位でもうトップに立つ目はないと思うのね。七重さんはもし負けてもこの人はこういう性格だし来年ぐらいにはまたトップ立ってるかもしれないなと思えるんだけど、そうなんだ。伊代選手は今回負けたらまだ若いがゆえに余計にちょっと次は遠いような気はしますね。七重さんはなんかもう結構自分のベストで動ける期間っていうのがそんなに何年も先あると思ってないからしゃかりきになってもう一回来ると思うんですよね。どうでしょう。いや俺はそう思ってますよ、はい、うん、今ちょっと途切れてる間にとっておきの情報があったのでまとめてお伝えしたいと思うんですが、今日この場でですね、記載煽り V ディレクターの古武さんがいらっしゃってまして、今私たちが散々ここで話していた伊代選手への期待だったり思いというのをですね、実はご本人に伊代選手に直接もうぶつけている、私たちが持っているその伊代選手へのちょっともうちょっとこうであってほしい、そのあたりを実は伊代選手は全部今回事件のことに関してもご自身から喋ってくださったということで、それは当日のこのタイトルマッチの煽り V で流れるんだよね、はい、煽り V でその伊代選手の心の内というのを喋ってくださるそうですので、きっとそれ見たら多分みんな伊代選手への思いって変わるんじゃないかという気もする。それ当然旦那さんも見て、ね、うん、気になります ね、うん、それが、うんうん、なかなか彼女のそういう吐露するものっていうのはこれまでなかったと思うので、当日会場でぜひその煽り V から見て皆さん気持ちをね、うん、高めていただけたらなと思っています。はい、ヒントですけど、ヒント、うん、まあちょっと伊代選手もちょろちょろ言ってたんですけど、うん、彼女はチャンピオンになってから、うん、ベルトを一回も腰にはめてない。巻いてない巻いてない。だからそれは高橋奈々に勝たないとできないっていうことは言ってました。だからここがターニングポイントになると思うんですか。やっぱりね、そうなんだね。ここに勝たないと本当の意味でのチャンピオンに自分はなれないと、うん、それ分かってるだけすごいよね。うん、バカな子はそういうこと分かんないから。うん、私はそういうこと分かんない。ああやって斜め掛けしてる書き方がすごく嫌いで、グレートサスケさんがそれを言います。ベルトを腰に巻きなさい。そう。だからあなたが負ければ腰につけたかっこいい負け方なの。うん、ああそうです。今でもベルトさ、例えじゃなくて本当に腰に巻く人少なくなってきましたよね。そうなんですよ。なんか割と首とかに巻いちゃう感じでね。おしゃれなの。おしゃれなのか。あれはファッションなのか。ベルトを作るサイズが前座のベルトって実は意外とちっちゃかったじゃないですか。そうですね。ちゃんとフィットしました。ベルトの幅自体もちっちゃかったし、うん、ところが今結構男子サイズ作っちゃう団体があって、でかいんだ。でかすぎて腰に巻けない。サダムタックのベルトもでかいです。あ、そう、ブカブカしてるの。はい、なるほどね。でもどうですか、その赤いベルトっていうものに関して。赤いベルトっていうとやっぱり長くプロレスを見てる人に特別な思いがあるじゃないですか。だからやっぱ七井さんっていうのはその赤いベルトっていうものにその 3WA 界の歴史がやっぱりどうしてもあるわけでしょ。はい、うん、で伊代選手にとって伊代選手が赤いベルト巻くっていうのは多分またそこに別のニュアンスがね加わってると思うんですよね。スターダムのベルト、うん、赤いベルトっていうところには彼女はこだわりはそんなないでしょう、うん、その赤っていう色に対して、うん、赤っていうね、うんうん、確かに伊代は七重、木村、夏希の3人を倒してオージャズを作るって言ってた気がするので、やっぱりここで負けたらいけないよねっていうね、うん、
そうそうそう。お、逆にイオは負けても大丈夫。七重は勝つのが当たり前。結果以上に内容が求められるのが女子プロレス トップの七重の宿命です。というね。七重さんこそ勝たなくちゃいかんという方もいます。はい、まあ、そうですね。はいはいはい。あの夏希がツイッターですごいことをつぶやいてたのが心に残ったんですけど、なんです、ね、未来 VS 歴史って言われてるけど、うんうんうん、これからそれぞれが背負わなきゃいけないのはむしろ逆だよなって。つぶやいてたんですよ、うん、なるほど、うん、とイオは歴史を作っていかなくちゃいけないし、うんうんうん、七井さんはこれからを見せなくちゃいけないって おすごいこと言うなこいつ。なるほどね。未来で歴史っていうと、まあ、イオ選手が未来で七井選手が歴史だと思うんだけど、そうじゃないんだと、はい、本当はそれぞれ逆のものを背負っていかなくちゃいけないんだよね、うん、確かにそうだなと思いました。うん、だからいろんなものがこの試合でこう弾けると思うので、うんうん、もうぜひ本当に後楽園に皆さん足を運んでいただきたいなと、うん、はい、自分も精一杯を見せるし、うん、イオも精一杯を見せると思うので、うんうんうん、はい、まあ、今、まあ、ちょっと私寄りのなんか話になってしまったかと思うんですけれども、うん、まあ、じゃあイオはどう思ってるんだろうってことを会場にやっぱ来て、そうね、皆さんに、ね、見てほしい、うん、そう、騒がしいのも困るけれど秘めた気持ちは一元さんにはなかなか分かりにくいというのがね、うん、ありますからね。うん、絶対王者の始まりは批判ややっぱり、そういうものにさらされるのか、赤イコール七重さんという方いらっしゃると思うので、はい、うん、なんかいい感じでこうまとまってきてる感じですけど、はいはい、じゃあ改めてこの試合にかける期待をなんか一言ずつ言っていきましょうか。うん、じゃあだからね、あの怖い試合ですね。怖い怖い、うん、あの、うん、負けた方のリスクが本当にはっきり見えるので、うん、あの負けてもともとっていうタイトルマッチも実は結構あるじゃないですか、うんうん、あの負けた側が全く実は負けてもリスクがないっていう、うん、この試合は本当に分かりやすいお互いのリスクがあるので、うん、ちょっと怖いですね、うん、ただまあそういうのをやっていかないとダメだと思うし、まあ、団体内でこれができるスターダムというのは非常にいいですね。うん、岡本さん。そうですね。まあもうさっき言うからファンドムというのはハイリスク、ハイリターンな戦いになるなというので、うんうん、あとうちの紙面的には旦那さんなんか負けたら坊主になる。旦那さん負けたら坊主になるの？記事を。え、じゃえ、そう、いや違う、トースポ大賞、トースポ大賞、これじゃあなんかそういえば記事が変わってるらしいんですけど、トースポ怖いんですよ。どうなるの？え、何？今度どうなったら坊主なの？岡本さんが坊主？いやいや、それなんでですか？誰も求めてないじゃないですか、そんなこと。岡本さん坊主になったの？そういうの、七井さんで髪切りマッチってやったことやったことないです。ないですね。ないです。もうこの世代あんまりやらないですよね。あんまり縁がなかったですね。そういえばそうですね、はいはい、やりたいですか？い、あの私女子プロ好きになったきっかけが髪切りマッチだったので、おいつかそんな相手ができたらいいなと。なるほどね、それにふさわしいね、うん、うん、眉毛永久脱毛で、眉毛永久脱毛、眉毛永久脱毛、怖くなってどうするの？眉毛は大丈夫大丈夫え、で何、なんか坊主になるかもしれないっていうようなことがあったんで、紙面ちょっと開けて待ってるんですけど、え、トースポで、ね、トースポで坊主の記事出てたっていうけど、どういう記事だったんですか？最初はトースポの女子プロ大賞を取れなければ、はい、私は坊主になるって脅した、記者を恫喝したっていう、はい、記事だったんですよ、ね、っていうふうに七井さんが言ったんだ、うん、そうですね、うん、そうです、自分から言った。これはそうですよね。いや、うん、きっかけ作ってますよね。作ってます、ね、トースポプロレス大賞取らなければ坊主になる。でも事実だって負け、七井さん以外に誰にもリスクがないんですけどね、これね事実上でもこの試合に負けたら、勝った方がね、MVP って言えるのであれば、負けた方が必然的に、あれですか、もし負けちゃったら MVP は当然。まあ難しいですね。脱落。喋った。怖、トースポ、怖、嘘。いや、まあまあ、私もさ、こと見ててくださいよ。はい。お、かっけー。それが戦い坊主であろう。もう口から言ったんじゃん、自分からやってやる。私のこと見ててください、トースポは。はい、おー、うん、私だけ見てりゃいいんだよ。私だけ見てりゃいいんだよ。
はい、でも逆本当トースポもその極太ライダーってつけたのではあれあれずいぶん前の話ですけど、生地になりやすい人ではあるわけですよね。あ、それは本当にね、はい、まあ、先ほどの話じゃないですけど、やっぱそういう風に女子プロをね、あの広めようっていう姿勢っていうのはもう、うん、これこそはね、実はやっぱりこう他の選手に見習うわけなんですから、ね、やっといいこと言ってくれた。坊主になってかっこいい体で表紙を取ろう。すごいニッチな雑誌ですよね、それね。泣くな岡本みたいにならない。え、泣くな岡本みたいにならない。誰誰、泣くなバイソンみたいな。あ、泣くなバイソンね。よし、2人でやりますか。なんで、ね、僕がですか。誰と誰の関係。なるほどね。うん、そんなね、軽いもんじゃないですよ、髪の毛っていうのは。あれあんたがねって言い出した。自分でもずっと言うあんたがトースポの記者、そう言って落としたんでしょ。あ、見てくださいよ、だからいろいろ見てきてくださいよ。はい、はいですね、じゃあ、七井さんからもぜひ楽しみにされてるツイキャスを、はい、皆さん。私今なんか言おうと思って忘れちゃったんですけど、大きな話ですよね。飛んでしまった。期待してるの、うん、してるの、してないと思うんですけど、ね、なんか、あ、そうだ、坊主見たくないって、うん、はい、坊主ならない、勝つから、勝つからね、はい、うん、私、ブル中野さんをすごく尊敬していて、ブル中野さんがこう、ことあるごとにこう、うん、負けてしまったら全てを失って、失うような試合をね、はい、そしてそういう、その負けて全て失うような相手を見つけること、ライバルを見つけることが大事だよっていうことを、うん、言ってくれてたんですけれども、なんかこのやっぱリスクが大きいこの一戦でこう、まあ、どうなるか正直自分もわからないです。勝負に 100% ってないと思ってるんで、実際わからない、何が起きるかわからないですけど、もしかしたらこの一戦がこう中野さんの言うような一戦になるのかなと、まあ、イオが負けて全て失うのか、私が失うのか分からないですけど、こう勝敗も大事ですけれども、101回目からのスターダムっていう大きなものもこうかかった試合でもあると思いますし、こういろんなものがかかった試合になると思うので、まあ、そのこう思いとかを感じに、そしてやっぱ女子プロレスといえばスターダムっていう風にもっともっとアピールしていきたいと思ってますんで、こう感情あふれるスターダム、ぜひこう会場で見ていただきたいなと思っております。今日は皆さんのご意見をこういただいて、皆さんこの見てくださってる方々もいっぱいコメントなどしていただいて、ちょっとこう意義のある時間になったので、もうこれ私は頑張らないといけないと思いました。本当にありがとうございました、うん、ありがとうございました。今日こちらはですね、近日中にこの模様は YouTube の方にスターダムの、公式の、YouTube の方にアップされるということで、これちょいちょいちょっと途切れちゃったところなんかもそれだと見やすくなってるわけですね、はい、改めてそちらの方でですね、うん、今日見られなかった部分も、見ていただけたらなというふうに思います。ということでこちらはチャンネル7ということですね。チャンネル7、7さんに締めてもらいました。あ、どうですか。はい、はい、いや私本当にこう三田さんと瀬山さんと岡本さん、こういうなんか並びの中に入れて幸せでした。もう思い出作りしました。指輪みたいになってます。もうチャンネル落ちた。違う老後みたいな。じゃあもっとなんか引退のコメント。マイクを出てきたくなって、なんかそう、なんか全てのことは当たり前じゃないじゃないですか。かっこいい、全てのことは当たり前と思って生きてるんですよ、うん、だから11月4日のね、後楽園でね、100回目ですよ。すごい記念の試合じゃないですか、うん、このこういう歴史に残れる人がね、歴史を作れる人なんですよ、うん、100回目で勝った人、うん、でかいじゃないですか、うん、そうだからなんかこういう大きいものがあるから、こうやってなんか皆さんとお話ししたいなと思って今日も迎えてきたので、なんかすごく嬉しい。はい、なんでまた肩ごとなってとりあえず閉じねえともう終わんねえから。だから気合が入ったんですよ、はい、よりこう思いを私はひしひしと感じましたし、はい、皆さんの思いも文章で、いただいたんで、もうよりこう背中にいっぱい乗っかりました、はい、なのでぜひ私の覚悟を見に11月4日後楽園へお越しください。
本日はチャンネル7ご覧いただきありがとうございました。皆さんもありがとうございました。ありがとうございました。ではまたの日に。またの日に。またの日。またの日ってどういう日だよ。またの日ですか。はい、終わりました。ありがとうございました。ありがとうございました。